今回もキャラ解説やっていきます。よろしくお願いします。今回はどの子を解説していくの？今回は星4のハンドガン。P7 ちゃんだぜ。小悪魔系ロリビッチって感じね。興奮するわ。さてまずは陣形から見ていくぜ。甲の字型の範囲で、射速 20%、回避 24% アップの効果。範囲が特徴的で少し使いづらそうね。倍率もズバ抜けて高いというわけでもなく、星2や星3のキャラと比べてどっこいなのも扱いづらさに拍車をかけている。だが、同じ射速回避アップ陣形キャラで見ると、種類はそこまで多くなく、現状、強豪相手が少ないのが救い。またキーパッド1番か7番に配置して、タンクとアタッカーにバフを負けるのも貴重。コラボキャラを除けば唯一の存在。かなり独自性が強い感じになっているのね。入手性もそこまで悪くなく、製造でもドロップでも出てくるのが嬉しい。編成拡大のしやすさもグッドポイントだな。続いてスキル。スキルは味方の回避を 60% アップさせる効果。同じスキル持ちだと、P99 やトカレフがいるわね。その子たちと比べると少しだけ倍率が高いわ。システムの使用上、どれだけ回避を上げても回避は 100% にならない。なので普通は火力や射速を上げて殲滅速度を上げるのが一般的だな。P7 の場合、防御重視のハンドガン編成、ライフルを組み込んだ HGRF 編成で活躍すると思うぜ。まとめると、P7 は少し扱いづらいところはあるが、独自性が強く、ワンポイントで輝くキャラと言えるぜ。さてビジュアルはまさしく猫耳ロリスター。これに尽きる、さらにどこか感じるロリビッチ感とメスガキ感。属性が渋滞起こしてますよ。イラストレーターはロリに定評のあるサルさん。安定と信頼のロリっ子は世界を救う。ピンクの裏地のスカートには花のようなモチーフ。下からブワッとなっていて非常に際どい。ロリなのに、白ソックスにガーター。エッチすぎるな。いけないな。ロリとエロに厳しい運営様は許してくれるだろうか。そして重傷絵は、なかなか際どいおパンチュが非常に心を高ぶらせる。そしていけないこと考えてそうな顔も非常に良き。なんかこう、悪いこと考えるけど結局失敗して懲らしめられる憎めない敵キャラみたいな感じがいいよね。エッチなお仕置きだったらこの上なし。追加衣装も2種類用意されている。まずはこちらの花嫁衣装。全体的にプニプニして柔らかそうな感じが良きかな。それでいて露出も激しめで、見てるこっちが恥ずかしくなるくらい。やっぱりそうなんか？やっぱり君そうなんか？OPI も程よい大きさで、その膨らみに思い切りダイブしたくなる衝動に駆られるな。OPI は全人類の母なんやなって。重傷絵は戦う女の子な感じとエッチな女の子の融合。最高やな。激しい肌色のラッシュは色々とやばい。食べちゃいたくなる、というのは多分こういうことなのだろう。特にワキと小胸筋の間のラインはドスケベ。エチエチすぎて目が釘付けになってしまう。私は腰部から太もも、お尻のラインがプルンとしていてドスケベだと思うわ。続いてハロウィン衣装。小悪魔シスターという感じでドキドキしますね。相変わらずスケベな感じが止めどないが、か弱い少女のような皮をかぶった清楚系。見た目に騙されて正気を死ぬまで吸い尽くされるサキュバスだ。気をつけるのぜ。まあ死ぬまで絞られるのもご褒美っていう変態さんもいるかもね。そして重傷絵はダイナゲートにおパンチを剥ぎ取られ、怖い顔になっている。正体表したね。おパンチが剥ぎ取られているということは今はノーパン、ダイナゲートさんありますね。ちょっとその右足どけてくれるだけでいいんだ。ちょっとその足どけてくれる。ともあれ、ちょっとエッチで小悪魔な P7 ちゃん。ぜひとも育ててみるのはどうでしょうか。この子を育てるって書くとすごく意味深に聞こえる。不思議だね。さてここからは元ネタ解説だぜ。最後までお付き合いください。P7 は1970年代にドイツのヘッケラー&コッコ社で開発された自動拳銃だぜ。この銃の主な特徴はスクイーズコックという機能だぜ。スクイーズコックは、握る部分が激震と連動しており、押し込むことでコック、緩めることでデコッキングされるという機能。つまりしっかり握らないと射撃できないってこと。またいちいち安全装置をいじる必要がないため、引き抜いてすぐ射撃ができたぜ。ただこのスクイーズコックは賛否が分かれている。グリップが大きくなり、他の銃では使わない筋肉を使うため、習熟が大変。しかし、安全性と即応性が両立しているいいとこ取りの銃とも言われている。ただスクイーズコックはこの銃以外での採用はほぼないことから、トータルで言えばあまり受けなかったんだろう。ドイツをはじめ19カ国の警察、軍隊で採用され、ライセンス生産も行われたが、2007年に生産を終了。現在では後継機の USP に置換され、今ではほぼ見ることはないと言っていいだろう。ちなみに東京丸井さんからエアガンが発売されている。スクイーズコックってどんなの？という人は実際に体感してみるのもいいと思うぜ。こんな感じだったぜ。それでは今回はここまで。よかったらチャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。